岡部元信を討って高天神城を落とした信長と家康は武田家の本拠がある甲斐へと兵を進める。一方武田家中では元信を救えなかった勝頼への不信感が強まり、結束が崩れつつあった。勝頼は窮地に立たされながらも武田の家名を守るため新府城にこもり、信長らを迎え撃つ姿勢を見せる。甲州征伐。兄上の狙い通り、武田家中には動揺が広がっているようです。中心として名高き岡部を見捨てたのだ。武田に先がないことを誰もが思い知っただろう。少し揺さぶればこちらに寝返る将も少なくあるまい。追い詰められた勝頼がどう出るか。何にせよこの戦で武田は終わりよ。はっ、ついに決着の時ですね。先の戦で武田の将は勝頼に失望したはずだ。敵の寝返りを誘いつつ勝頼を追い詰めるぞ。まずは眼前の敵兵を圧倒し戦意を削ぐのだ。こたびは私も前線に立って戦う。やすます、本陣の守りは頼んだぞ。はあ、お任せを。十分だ。これで我らに寝返る者も出てくるだろう。もはや武田に味方したとて先はない。我らが神父城へ穴入りだぞ。帰ろう。まずは基礎が寝返った。城への道は開けた。一息に陥落せしめよ。小口を抜かれただと。騎馬隊を出せ。敵の進軍を止めるのだ。武田自慢の騎馬隊か。やるなら来やがれ。俺らがまるっと潰してやるぜ。周りの砦を落とし城を孤立させよ。その人なりとも城には入らせるものか。勝頼様、この城を捨てお逃げください。武田の名脈を保つため何とぞ。分かった。私は信繁の元へ向かう。皆の武運を祈る。勝頼が逃げたぞ。別の隊、急ぎ勝頼を追うのだ。敵将討ち取ったり。討ち死に。味方ヶ原では散々な目に遭わされた。今となってはもう俺たちの敵じゃねえな。よし、これで城攻めに注力できよう。激しく攻め立てよ。敵将討ち取ったり。かなう相手ではなかったか。山田の兄弟が敗れたか。私が出るほかあるまい。開門。我が父信玄より継ぎし勝負の魂にかけて貴様らを討つ。かかってこい。まもなく城を落とす。攻め手をさらに厳しくせよ。開門。すでに俺はこの城を死に場所に定めてある。さてどれだけ道連れにできようか。早くも敵に見つかったか。だが何としても信繁のもとへたどり着かねば。勝頼を逃がしてはならぬ。この一戦で武田を根絶やしにするのだ。敗北条件変更。武田は決して滅びぬ。勝頼様、あとは頼みましたぞ。討ち死に。神父城は落ちた。あとは勝頼さえ撃てば武田は終わる。皆やるぞ。敵の追撃を打ち払い勝頼様をお守りするのだ。開門。我らの進軍を邪魔する者に容赦はいらん。撫で切りにせよ。勝頼様のため少しでも時を稼がねば。
別動隊は織田勢の本陣を襲え。何？敵襲だと？武田勢にまだそれほどの余力があろうとは。味方本陣を落とされては戦にならん。早々に敵を始末しろ。潮時だ。信長殿に降伏を申し入れよう。穴山も寝返ってきた。奴は何かを使いそうだ。小一門の穴山殿までも織田に下ったのか。これでは勝頼様を救うことなど意外と。ここまで来ればもうすぐだ。信繁の元にさえたどり着けば。平門開門。道は開く。急ぎ山中を進み勝頼を撃て。信繁、ここを開けてくれ。勝頼様、私も敵側に下れと決めました。武田の命運はもはや尽きたのです。信繁、お前まで私を見捨てるのか。己の役目を全うせねば。本陣はわしが死守する。勝頼様も武田も俺たちが守り抜く。命に代えても勝頼様の活路を開くぞ。道路が決断に命を賭している。受けるわけにはいかぬ。来たな。今だ、撃って出るぞ。これが適性を退ける最後の機会と心得よ。開門。逃がせん。やはり伏兵がいいと。ひるまず迎え撃て。開門。あとは勝頼を撃つのみ。任せておけ。進め。隠したてあったはずの徳川にこうも追い詰められる日が来るとは。武田は常に我らの脅威だった。故に私も万感の思いでここにいる。ここで果てるわけには。ここで逃れることはできぬか。ならばせめて武田の名に恥じぬ戦を。いや、無理かな。ここまで流られたのもうよかろう。私は父上が築いた武田の威信を再び。信玄と同じことなど誰にもできぬ。諦めよ。己の役目を果たせなかったか。撃てるがいい。父上、やはり私では武田を守り抜けませんでした。討ち死に。武田との長い戦いがようやく終わったのですね。武田家は古き乱世の象徴。もっと早く滅ぼすべきだったかもしれんな。武田家が滅んだことで甲斐はもとより信濃、駿河、上野にまで織田家の支配が及ぶことになりましょう。いよいよ兄上の天下も目前。私も身の引き締まる思いがいたします。次は毛利を潰さねばならん。俺は京へ戻るゆえ後の始末は任せたぞ。はは。武田を滅ぼし、古き乱世の象徴をまた一つ壊すことができた。が、まだ終わらぬ。毛利ですか。毛利は確かに、いまだ強大な敵ではあるが、奴らを滅ぼしたとて乱世は終わるまい。では、いつ終わりますか。今この乱世を、
乱世たらしめている最大の存在を壊さねばならぬであろうな。その存在とは？この俺よ。今や織田信長こそ乱世そのもの。信長を壊してこそ乱世を壊し尽くすことになる。そしてその最後の大仕事を託せるのはただ一人。信長様のおっしゃっていること、この弥助にはよくわかりませぬ。で、あるか。よい、いずれ弥助にもわかろう。